そしてスコットとエアーズ外に出して比江島復帰に試合目、ポトゥのピックを使う前に遠藤祐介スリーパー、ダブルチームで行きましたが、エアーズアタック3秒ボールを奪った遠藤祐介、3対2のアウトナンバーです。比江島最初水道でしょう、来ました。ボビーパラスです。ボビーパラス、おー、フォートゥー、ショーディフェンス前誰もいない、フォートゥー、新潟タイムアウトです。やはり自分たちの取ったタイムアウト明けにミスから入ってしまうと非常にヘッドコーチとしては頭が痛い状態しづらくなりますからね。佐藤選手よく決めましたね。北川合わせてフォートゥー、パスフェイクからでした。ボトゥー早くも10得点。7秒。ヒカルが押し込んで、ブシャーが空いた、裏が空いた。ボールを回していきたいですね。ボトゥー、ネパウエを飛ばして、楽々決めてきました。木村粘る。エアーズ、もらいに行く佐藤君武ですが、エアーズそのまま勝負する。ブロックしたミーラー。リングに対してアタックする場面があったので、はい、あの持ち味は少しずつ出てますね。お、あれ行くか、おー、来ました。成功体験というところを自信にしてより活躍をしてほしいですね。ノーミーやり返せるか、来ました。初めてスリーを決めたノーミー。佐藤田臥が早速コントロールをして前は木村です。そしてフィーラーから比江島、比江島フィーラーの後ろから来ました。比江島と外、アラヤ空いた、2本目は、おお、これでオフィシャルタイムアウトです。ここからボールが入らない。スコットが行った、2秒1秒打てるから、スコアレン遠目から、おお、来た、よく決めましたね。これを守ってラストオフェンスにつなげたい新潟ですが、イカルがベースラインアタック、ディフェンスかわしてスクープショット、いろいろこう細かい動きが入っているので、守ってる側としてはシュートを打つのかパスをするのか判断しづらいですよね、はい、今ロスコアレンバスケットカウントになります、はい、ランクでしたね。エアーズまだ得点ないんですが、これを遠藤祐介に、遠藤前ハンズアップ、比江島空いた、ただスコットが空いている。いいオフェンスでしたね。ここネパウェ自分で行きます。おっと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 、セカンドチャンス、いいですね。オープンになりますね。北川リバウンド、竹内手をかける、渡辺荒谷、ここはアタックに行きます。ステップを高く決めてきました。いい、それを見て、あ、フィーラー入れに行きます。スコットも入れに行きます。安西ヘッドコーチ動きました。フォトゥ、フォトゥ、ネパウエ相手、バスケットカウントになった。体勢からだったんですが、入ろう、ネパウエ、おお、スコットのブロック、ラストタッチスコットで新潟ボールです。もう一回ノーミーです。ノーミーとネパウエ、ノーミー来ました。ノーミー3本目、落ち着いてましたね。そして走る、あれよく走りましたね。おー、いいですね、ダンク決めてきた。遠藤祐介もらいに行って、フィーラー左のコーナーです。そのフィーラー10秒、ゴール下でパスはエアーズカット。しかしノーミー、もう一回カバーして、ノーミーの3は来ました。いい、ね、これで4本目。ネパウエが出る準備をしていますが、ノーミーアタックに切り替えた。いい、ね、木村を竹内がピックで押し込んで、ポトゥ3秒2秒フックショット、バスケットカウントになった。のフックですよね。そうですね、はい。もうただここは大谷のディフェンスが頑張りました。そして遠藤前、あ、ジャワとファールでバスケットカウントです。おー、遠藤前早い、ブレイクは早い遠藤ですが、フィーラーのブロック、そうですね、狙ってましたね。新潟奪います。18秒、さあ最後のフェンス、木村走る、おー、フィーラーブロック。そして渡辺12秒ですが、
今年初のホームゲーム、年が明けてようやくできたホームゲーム、宇都宮快勝です。74対51。